これなんて名前で MD の G5 ってやつ G5 MD プロ MM プロデュースあ MM プロデュース、はい、あなんかポールギルバードこれ似てんのか。あそうか似てますね確かにポールギルバードこれ8番くらい、はい、これちっちゃなスイッチはあのシングルとハンバッカーのタップスイッチ、こっち多分ハム、手前そうですね手前でハンバッカー。嫌だって言ってましたもん。そう、なんか半端、引いた時にガッて引いたら、はい、ベチってなっちゃう。そうそう、なんか持っていきすぎる感もあるんですけど、まあでもフィンガリングとかはなんかやっぱりちょっとしやすいこともあるんですけどね。リガードとかああいうのはやりやすいですよ。そうそうそう、それはあるんで。HSH に比べると、だから割とフロントピックアップはよりこうちょっとリア寄りで、ああはいはい、これもね、そうあんまりフロントはこう、ね、柔らかいこのあのふくよかなトーンじゃなくて結構ソリッドな、あそうですよね。タイムリーなあれですけど、ポール・ギルバートの音ってあんまりローないじゃないですか。確かに。で、あのシェイプと似てるじゃないですか。ああ、はいはい。だからそこがこういうな風になってる。で、ボディは大きめっちゃ大きめなんですけど、ボディでかいと本当はローが出るはずなんですよ。へえ。まあでも。
不要なローはね、数削ってもらえ全然大丈夫ですよ。逆にあのソロとかの高音源があのソロやってる時にローがいると結構もたつくじゃないですか。あ、だけどあのなんかモコっとなるから、はい、それはだからないのかなって。確かにそういうのはこれもあんまない。はい、音は逆にあのあれ跳ねちゃいますか。そうバーンってなって、はい、多分それがあるこれぐらい当てる感じの方が多分できる、はいはい、確かに音色も合ってます ね、 ねなんかそのポンプかけたみたいにこっちにそうチリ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 っていうガッと当てるとなんかねちょっとなんかねぶつかってる感じも自分がしてだからちょっと下が出るやつとかに変わるともうちょっとこうロック向きにはなりますよね。そうですね。でもなんか結構バンドでやる分にはちょうどいいバランスなのかもしれないですね、はい、と感じました。 MD 見た目いいじゃないですかこれね。見た目いいですよ。あとクリーンがねやっぱ結構いいですよ。クリーンで使うと、ネズミじゃなく結構そのツヤっぽい音するんで。